その長四角を書いて、ではこの中心線を見ながら立方体を書きましょう。中心線は少し上に反らせます。オールの位置を決めて、では塗ってみましょうね。ここね、ちょっとおしゃれに、ね、この周りのとこね、スノコの線を加えて、じゃあ、水ですね。手前の水ほどだんだん暗く塗ってきて、こちらもね、最後に船の影が水に映ってるんでしたね。船がほら水に浮かんで見えるでしょ。はい、これで出来上がりです。今回はこの小さいねボートを描いてみました。私と一緒に水彩を楽しんでいきましょう。それではまた。